大きな柱は2つございます。鉄道を中心としたまちづくりであります。もう一つは人流に依存したビジネスモデルに変化をもたらす。環境今ものすごく激しく変わりますので、それに応じていろいろやっぱり会社としても変わっていかなきゃいけない。 JR 九州の新しい中期経営計画は、今後3年間で成長軌道に戻すために3つの重点戦略を掲げています。1つ目はコスト削減を中心とした構造改革、2つ目は西九州新幹線を起爆剤とした長崎・佐賀エリアと博多駅周辺のまちづくり、そして3つ目が人の動きの影響を受けにくい新たな事業の模索です。具体的には企業や自治体を対象とした建設事業などの強化を想定しているということです。 JR 九州は来月1日付で就任する古宮洋二新社長のもと、3年間で3400億円を投資し、2024年度は570億円の営業利益を目指します。